Hey everyone, so this is a Japanese game. I don't know if it's rated T or M, but I'm gonna go with T, play it safe. Also, sorry about the Crystar stream not happening last night. I couldn't put myself through it. I was in a depressed state. Sorry about that, but I hope you all enjoyed this video. This is a Japanese game called Gungo for the PS3, and let's get on with it. See ya! ここからが私の腕の見せ所ですよ。私のスコープの前に立つのが悪いのです。ターゲットの名前はモテ杉天蔵。今まで異性と付き合った経験なしと。そんなあなたを私のこの手で幸せにして差し上げます。覚悟してください、天蔵様。私は天蔵様を指定されましたので、あなたに愛の矢を放ったのです。矢を放つのは在学中に嫌というほど訓練させられているので、卒業試験といってもとても簡単なことなのですが、私間違えて大量連射してしまい、天蔵様を必要以上にモテてしまう状態に陥れてしまいました。それ
が人生でたった一度のモテ日で、明日から永遠に彼女ができなくなってもですか？人間には生涯3回のモテ期を作るのですが、それなのに16夜も当てちゃったから、今日たっぷりモテてモテて困っちゃう MMK になってしまった後、生涯そんな日はもう来ないんです。うー、悔しいけど言い返せません。ごめんなさい。そしてこのことが学校にバレると正規の天使になれないどころか、落第の上すごいことされちゃいました。だから天道様、この機会を利用して死んでも彼女を作ってください。どうしてですか？自然だと思っているそれは、私たち天使のおかげなんですよ。だけど天道様、さっきも申しましたように、あなたは蝶を逃すと、はい、異性だけでなく同性動物からも恋愛感情を持たれることは生涯ありません。
大地震です。では 100m 何秒で走れます？オリンピック選手みたいです。恐れ入りました。それではおしゃれについての質問をします。ファッションは気にする方ですか？言い切りましたね。では下着は毎日変えてますか？隠れたところの身だしなみは大切です。装着です。それではエッチについての質問をします。ベッドの下にいかがわしい本を隠してますね。おお、あの年の男の子とは思えない発言です。では何冊お持ちですか？なぜ、なるほどなるほど、天蔵様の人となりを把握いたしました。そういう、それでは天蔵様、このパタコに誰に告白するのか教えてくださいませ。告白する人を選んでください。了解です。それでは私の卒業と天蔵様のためにちょわーっと行きましょう。どちらも大事ですよ。大丈夫です。本当にここから先女の子が次々と天蔵様に向かってくるでしょう。その子たちを見つめてフェロモンショットでバキューンとショット。フェロモンショットは使い方に気をつけてくださいね。ご心配なく、私は天蔵様にしか姿が見つかあ、それでは。
ちゃちゃっと昇天させちゃいましょう。Mm-hmm.